今やったら何か話したるで。
断罪のな…くらえ。みんながそばにいてくれれば絆…いてくれるわ。黒き翼よ、昼夜起き。岩の重さは安心。花火に火。
王からの刺客か、それとも計策の水を犯すものか。生物の姿形を羨み、純粋はあらゆる形へと変化する。この水の力で裁きを与えよう。いかようにもなれる、それが水の力。燃えろ。姿を見せよ。全力攻撃だ。地上の生き物は盤石な足場を失うことで力を失うだろう。いかようにもなれる、それが水の力。断罪の名によ、岩の重さはいいゆえです。水の尊さをわからぬのなら、水の恐怖も知らないだろう。おっか、ラッキー。燃えろ。メイドの礼儀に気をつけます。足場を奪われた感覚を味わってみるがいい。いかようにもなれる、それが水の力。どうよ。みんなは俺が姿を見せ。しかし川や湖があり、空から雨が降る限り水は消えない。星と深淵。
この童貞花火はパッと消えてまうけど、友情は一生もんや。